加山隆盛の奈良とびっきり観光ガイド、絵画とともに奈良をご案内いたします。今回は東大寺編パート3でございます。大仏殿を出ますと、こちらにおびんずるさんと呼ばれる仏像があります。左側にね、はい、いろんな意味でね、圧倒される仏像ですよね。こちらは自分の体の悪いところを撫でると良くなるという言い伝えで、皆さん撫で撫でして帰られます。撫で仏と言われるものですね。ただね、残念ながら頭には手が届きませんので、頭の悪い方はごめんなさい。正式名称はびんずる尊者といって、お釈迦さんの弟子の一人だそうです。博識でね、神通力に優れていたと言われています。まあそういったことから撫で仏になったのではと考えられています。酒好きであったことも有名ですね。では大仏殿を後にしますけれども、左手にね、金ピカの高い物体見えてますよね。これからあそこまで行って現物を見たいと思います。大仏殿とはお別れですけれども、どうです？こちらからの角度もなかなかのもんですよね。ここの方向が一般の出口となっています。出口から左手に出ますと、先ほど透明に見た金ピカの物体が現れてきます。これですよね。これね、レプリカなんですけれども、もともとあった七重の塔の先っぽの部分、総輪と言います。実物大ですね。おおよそ総輪は塔の3分の1を占めると言われてますので、実際の七重の塔はこれの3倍以上あったと想像できます。かなり高いですよね。これね、実は1970年の大阪万博の時に古川パビリオンとして建てられた七重の塔の総輪なんです。本当はね、塔ごと移設したかったみたいですけれども、諸事情で総輪のみとなっています。古川電工ってね、光ファイバーなんかの会社ですよね。富士通なんかもグループ企業ですよね。で、こちら先ほど見えていた鳥居ですけれども、東大寺の鎮守社田向山八幡宮の入り口になります。ほとんどの方がね、こちらから二月堂へと登っていかれますけれども、私のおすすめルートがありますのでね、そちらへご案内をさせていただきます。ぜひね、こちらへ向けていただきたいと思います。大仏殿沿いに北へ向かいます。でね、ずっとこちら歩きます。で、真ん中ぐらいまで来ますとね、大きな階段が出てきます。こちら
猫段と呼ばれています。この階段でね、転ぶと猫になってしまうという言い伝えがあります。でこちらをね、登っていくと、鐘楼、東大寺のね、鐘にたどり着くんですけれども、そちらはね、後ほどご案内させていただきます。全国にね、猫のつく地名ってたくさんあるんですけれども、こちらの場合はおそらく山猫が生息していたからではないかと考えられます。ここまで来ますとね、鯉も綺麗に鑑賞できます。でね、今からご案内させていただきますのは、裏参道と呼ばれる道になります。私はね、必ずこちらから登っていきます。でね、絵を描いたり、また写真家の方はね、結構お好きな景色ではないかと思います。突き当たりまで来ますとね、こちらに標識が出てまいります。はい、左に行くと正倉院ですね。で、右側行くと二月堂となっています。でこの二月堂へ向かって、裏参道を歩いていきたいと思います。では、これから二月堂へと向かいますけれども、二月堂といえば、お水取りはご存知の方多いかと思います。ではね、歩きながら、このお水取りについてお話をさせていただきます。まずね、東大寺の歴史になるんですけれども、初代の別当は、老弁というお坊さんになります。で、老弁についてはね、登っていくとね、彼にまつわる場所がありますので、後でご案内させていただきます。このね、老弁の弟子の実中というお坊さんが、お水取りの主人公になります。実中はね、京都との県境、県境の、笠木山で修行をするんですね。で、そこで11面観音のケカというものを監督するわけです。ケカっていうのは懺悔のことですね。自ら犯した罪や過ちを悔い改めるということです。で、これをね、山を降りて東大寺で始めたわけです。で、旧暦でね、2月に収められるので、修二会と言います。で、このお水取りというのは俗称でね、井戸から水を汲み出して、この11面観音にお供えをするので、こう呼ばれています。これにはね、若さの国との関わりが非常にありますのでね、二月堂ご案内の際に、そちらについてはお話しさせていただきます。これでね、おおよそはお分かりいただけたかと思いますけれども、二月に、法要が行われるので、二月堂。で、これからご案内させていただきますけれども、三月堂と四月堂ではそれぞれ、三月、四月に法要があります。で、こちらね、少し、右にそれていきますと、大湯屋というのがあります。見えてきましたよね。大湯屋っていうのはお風呂のことですよね。で、お坊さんはね、こちらで身を清めて入山することになります。この大湯屋はね、奈良時代から存在したようなんですけれども、こちらもね、やはりなんと焼き打ちで焼失しましたので、現在のものは鎌倉時代に建て替えられたものになります。公開はされてはいませんが、鉄の湯船が現存しています。鎌倉時代には一般開放もされたという史実が残っていまして、それが銭湯の始まりとも言われています。重要文化財に指定されています。だんだんいい感じになってきましたね。うん、この子ね、妊娠してますよね。今ね、撮影月、6月なんですけれども、6月がね、鹿の出産のピークになります。
何回見てもいい景色ですね。2月動画見えてきました。ここからね、見る景色が私一番好きなんですけれども、これね、かなり前の作品になるんですけれども、初秋、秋のね、始まり頃に描いたものになります。東大寺ね、そんなには真っ赤っかにはならないんですけれども、このほのかなね、紅葉がね、私は大好きです。はい、これでね、東大寺のてっぺんまで登ってきたわけでございます。でね、先ほどお話ししたローベンにまつわる場所なんですけれども、こちら、ここまで来てね、左側見てもらいますと、立派なね、杉がありますね。あれ、ローベン杉と言います。ローベンは東大寺を開山した人、初代別当なんですけれども、出生はね、あまり詳しく分かってないんですね。母親が目を離した隙にワシにさらわれて、この杉の木に引っかかっていたので、そうとして育てられたという言い伝えがあります。この建物が赤い矢というもので、この中に若斎という井戸があります。こちらがね、お水取りに使われる井戸となっています。ではこれから2月堂へとご案内いたしますけれども、続きは東大寺編パート4でお会いしましょう。Yeah.